ブーブークッション音を鳴らさずに座れるか対決。イエーイ、皆さんはまだここから始まる地獄の惨劇を想像してないね、全然想像してない。ルールを説明してくれ。ルールは至ってシンプルです。そちらにあるブーブークッションありますよね、はい、それを音を鳴らさずに座るだけでございます。おうおう、音が鳴った時に、はい、より大きな音が出たりとか、はいはいはい、ジャッジリオナリ、僕がジャッジしますね。なるほどはい、お互いがサイレントの方がよりサイレントの方がお互い座るんだけど、ジャッジはリオナリさん、ね、僕がジャッジします。静かに流さない。で今回も 2-2 で、はい、このアップバンク VS、はい、若葉ミュージシャン、若葉じゃない、若葉じゃないからそうミュージシャンチーム、ミュージシャンチームね、もう先方時報、先方時報どっちでも決めていただいて。ああなるほど、うちの先方はミックスがいきますよ。ミックスいく、もううちはもう、おいくよ特攻隊長。おお、先方だけでもう試合決めちゃっていいですか。先もうえじゃあそれぞれが戦うんだ。そうだよ、そうだよ。前回ね、松山健一さんと会った時に、はい、ちょっと時間がかかったということで、はい、ちょっと縛りの一定のルールを設けようと思います。はい、はい、まず、30秒、うん、30秒でフィニッシュ。結構だよ、なかなかですね。抜き切れ30秒で抜き切れ、はい、もし抜き切れなかった場合は残った空気をぶって押さえていただいてそれも反省出せば全然抜けてない。ヨナリがなんと30秒で肩に手を置いてるとかしてグッと最後押し込む、押し込んだ時の音量でね。なるほど、まあそれ平等だからね。はいはいはい、はい、そうですね。30秒でしょ、前半に抜くしかない。ちょっと待って、そうね、言いますよ、はい、大丈夫ですか。音が出たら負けですよ。じゃあ結構攻めますよ。そうね、そうね、うん、多少の犠牲はね。いきますよ、はい、いきます。じゃあ先方ミックス、レディファイト。10秒経過。早いな、10秒。残り10秒カウントなし。3 2 3 2 1。はい、終了。これ座る、座る、座るよ。はい、行きます。せーの。いや、これ無理だよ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 。前回のやつじゃない。これ結構ね、結構抜いたよ今俺。前回のシーンだ。結構俺抜いたよ。攻めろよ30秒で。うちの先方はそんなことだね。うちの先方はもう。もう攻めるよ。うん、ね、ほんまに。前半にちっちゃい音を鳴らしながらでも最後最終的に最終的な印象が、印象点が、印象点が今の途中相当出てた。途中でも鳴りすぎてもダメでしょ。鳴りすぎてもダメだね。そうか、それ難しいよね。ミックスはちょっと攻めすぎなかったね。マジ守りに鳴らした方が良かった。守りに入りすぎたから。そうですね、行ってみましょうか。行こう。まあ、こんなことにでも本気になります。りょうたくん、さあ行ってみようか。行こう行こう、行きます。松井りょうた、はい、行きます。お願いします。レディファイ。え、すげえ。残り15秒。おい、スマッパー。あ、フィニッシュ。おい、フィニッシュ、いけた。ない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 。やべえ、やべえじゃん、ブルクショー、コントロールしてる。やった、プロ。そんな攻めれるやん。すごい、攻めたな。どうだよ、うちの。すげえ、結構だよ。リーナー、リーナー、リーナー、松井さん最終ゲーム。あ、だから、すげえ。あ、ウィナー、ウィナー。まあ、そうだよね。完全に勝利。そうだよね。何の文句も。何の問題もない。すげえ。すごいね。こう抜き方だな、のはもう。抜き方。会議でもバレへん。バレへん。会議でもバレへんレベル。一瞬、うんってなるぐらい。そうそうそう。ミックス君はもう完全に。もう完全に。トイレ行って。あれ、なんでそんな。なんだろう。
いやでも結構ね、あの、うん、よく聞いたらあの風の音がちゃんとしてたんですよ。してた、してた、してた、してた。音が抜いてたでしょ、抜いてたでしょ。すごいよ、音を扱う商売してる人だよ。すごい、そのね、さすが音を、音が出る寸前と出えへんところ分かってるんやね。途中 C シャープぐらいな。いやいや、 C シャープ、途中 C シャープ、チューニングがね。だってあれはもう面白くないもん。本当だよ、うますぎて、尊敬に入っちゃった。すごいよ、みんな普通にすげえ。いや、みんな感動したよ、これは。だって私が感動したもん。やってみればこれすごい難しさが分かりますね。本当に本当に。ドンキホーテで200円です。200円やりましょう。人生で一番いらん技術やけど。そうだね。さあじゃあ高校行きましょう。はい。どうも、ライカ。行きましょう。じゃあどうします？私から行きますか？うん、ああどうしましょうか。どっちのみですよ。じゃあ今回は私の方から行くの。和洋さん行きますか。和洋さんしようかね。若葉ではない和洋さん。若葉ではない和洋さん。その覚え方やめましょう。若葉ではない和洋さんで。ちょっとね、はい、アーティスト確かに、ね、連発、まさかのこの、はい、奇跡を起こそうものならば、うん、そうね、音を扱う職業です。そうだよ、はい、じゃあ、うん、和洋さん、準備、はい、よろしいですか。はい、大丈夫です。レディーファイト。10秒経過。17秒でフィニッシュ。ありがとうございます。早っ。嘘。ありがとうございます。音のあの職業やってる。あれこれ本当にやばい。いや、あのね、ほんまにちょっとでも油断したらなる寸前。寸前やった。寸前もあるよ、ね、ほんまに寸前やった。すごい。ほんまに寸前やった。すごい。寸前もある。だってこれ会議誰も気づかないじゃん。気づかない会議、あの相当シリアスな会議でも大丈夫。お二方もね、ちょっとなるか心配になってきちゃったね。ね、一回ちょっと言うのに、なるか心配になってきちゃった。軽めに座ってみよう。軽めに行きますか。ちゃんと本当になるのかっていう、ちゃんと、そうそうそう、なんかね、不正がないか、不正がないかっていう。スタートもういい。もういいよ。やめろよ。きたね。すごい音出して、なんかブーかなと思ったらさ、なんか。うん、10秒くらいで決めちゃってください。でもこれ早かったらすごい。それは無理だろ。ちょっと、ね、スピードでいくしかないやん。あーし、スピードでいくしかない、ね、スピードですね、うん。もうこれ音が同じぐらいだったらもう秒数なんで、そうですね、17秒切らないと村上さん。17秒切らないと早いな。13秒で終わったの。17秒はすごいよ。それ奇跡だな。よしよし、じゃあ、はい、よろしいですか。スピードね、スピードがよろしいですか。頑張れ村上さん、頑張れ。よし、レイファイト。調子悪い。だいぶ賑やかな企画会議でも聞こえる。調子悪いね。調子悪い。もう決まりましょう。いや、すみません。いや、本当すみません。ちょっともう一回村井にもう一度チャンスを。やだ。もうやだ。もうやだ。いや、村井の調子悪いから。今ちょっとさ、いや、不甲斐なさすぎじゃん。ちょっと村井さん、いいんですか、このまま。不甲斐なさすぎでしょ。普通の調子悪い人。最後ちょっと出た。最後の調子。我慢しきれてへんもんね、最後ね。ちょっと無視してた。村井さん、分かった。時間計んなくていいから、僕やらせてくれ。ちょっと、そうね。じゃあちょっと今時間がプレッシャーになっちゃったから、ね。かわいい。うん。かわいい音してる。いや、この穴のところを見て、この空気のこの膨らみとかでバランス調整してたつもりだったんだけど、全然。ピューピュー感じてた。ずっと鳴ってたのに最後も鳴ったし、ね、あ、じゃあ分かった。すごいよ。制限時間、さっきな、17秒だった、うん、さっき和洋さん17秒、はいはいはい、じゃあ17秒で、はい、あの
できたら、はいはいはい、我々の勝ちでいいですか。いいよいいよ。よし。もちろん。ありがとうございます。ありがとうございます。それぐらいのそれぐらいのね。でも17秒測りますんでね。しゃ。行きましょうか。しゃ行こうぜ。でも17秒でもあの出しちゃいけないですよ。一回掴んだからね。一回掴んだからね。じゃ。ね、泣きの1回、はい、お願いします。はい、レディーファイト。10秒経過。11、しょうがなきゃ。12 13 14 15 16 17。出た。超強い。全然いけたと思う。いけたと思う。怖かった。俺も座ってるかと思ってたから。そうそう、危ないちょっとブッシュ。ブッシュに俺座ってると思ってたから、あのほんまに出たの。怖かった。もうブーブークッションは解決してて。本物が。村井君の本物だよ。マックス。これちょっとアップバンク陣営乾杯だな。いや乾杯だ。すいません、なんか完璧にやっちゃってね。完全勝利でございます。完全勝利。素晴らしい。声帯をコントロールしていた。声帯なんだこれ。いやでもこれ真面目な話、うん、楽器でもこういう何あれである、あるあるよこういう。はい、はい、貴重な経験をね、はい、はい、ありがとうございます。ブーブークッション対決でした。あ、ありがとうございます。さよなら。Come on!